それではプログラムを進めてまいります。枚方神楽の皆さん、おつらいですか？どうぞ、枚方神楽の皆さん、ご登壇をお願いいたします。枚方神楽の皆さん、どうぞ出演される方、舞台にご登壇ください。揃いました。枚方神楽の皆さんをご紹介いたします。以前枚方にはその昔大変優秀な赤柄チームがございました。だけど後継者なんとかで一時中断しましたけれども、平成12年に、また再結成をいたしまして、高橋流光さんを代表として現在7名で活躍をされております。まだ新しい方でございますけど、毎日のように、練習を務めて素晴らしい方に成長を目指しております。それではどうぞ皆さん、所定の位置にお付きください。今日は一路谷軍船記より報道丸拾いの場、そして天元の場と二幕続けてお送りさせていただきます。で、報道丸って何者か、なぜ拾われるのか、拾われるためには誰か捨てなきゃいけないですよね。なぜ捨てるのかということをちょっとね、お願いします。昔平野敦盛公という平家の金たちがございました。その敦盛公が源氏に追い立てられまして、西国に逃げていく途中に、源氏の武将と出会いまして、熊谷次郎丹治直実という王の者でございます。そこで、組んでの勝負をいたしましたけれども、何しろ相手は王の者、たちまちのうちに首を捨てられて、あわや首を切られようとしたところに、名乗った敦盛が、自分は敦盛であると名乗ったところ、熊谷次郎はパッと驚きまして、実はこの熊谷次郎というのは昔、平家の武将だったそうです。で、敦盛公の父親に大変にお世話になったということで、一時は国を捨てられましたけれども、逃してやります、後ろの叫びに敦盛公を逃がします。ところがその場面を悪質教育に教という武将に見られてしまいます。で、やめなくしょうがなくて、やめなくもう一度敦盛公を呼び寄せて首を打ってしまいます。で、その敦盛公には玉織姫という奥様がいらっしゃいまして、この二人の間には子供ができておりました。敦盛公の首を打たされた後、その玉織姫はその子供を産み落とします。しかし源氏の追い手が非常に厳しくて、やむなくその子供を捨てます。この捨てられた子供が実はその報道丸でございます。で、その先ほど敦盛の首を打った熊谷直実は非常に気をとがめまして、武士を捨てて法然上人という偉いお坊さんの弟子になって、連勝坊と名乗って敦盛公の菩提をもらったそうでございます。で、二人で法然上人とこの連勝坊が近くを散策しているときに、その子供を実は見つけるわけでございます。その子供の傍らには青い花絵という絵が添えられているそうです。この敦盛公はそういうの名手でございましたけど、拾い上げて2人で育てます。これがお拾いの場でございます。続きまして、報道丸が成長した時に庭の古木を見ると、ウグイスが両親に非常に可愛がられている、だけど自分には父も母もいない、なぜなのかという法然上人に届くのが庭園の場でございます。で、この後は母と対面をして、実はお前の父敦盛公を打ったのがこの連勝坊であるということを母に言われて切りかかります。で、だけども仲直りをして、最後は
自分の熱盛と父親のお墓に行って父親の亡霊と対面するなどがずっとございます。それでは北幕でございますけれども、北幕の皆さんよろしくお願いいたします。Thank you.
す旅を見てやれば流れてよりあなた七夜たずかただざるのつぐみごがこの黒いもの鍛えつづみろなぜThank you.
って呼ばれたれ。これあまりあまりの不憫と思え、自らが拾い上げくれまで連れ参りそうろうが、安将軍様Okay.
Thank you.
したいなりしかよ。
連勝棒に刃を向けるバフェなどが続きます、それではプログラムを進めてまいりますけど、その間にちょっと皆様にお願い2つ、それからお知らせが1つございます。1つのお願いは、会場の入り口に神楽のカレンダー、これがクリコマの神楽団体10団体ほどありますけども、共同で作成したオリジナルのカレンダーでございます。これを販売しております。表紙には各神楽大会の日程とかね、中には各神楽チームの熱演の風景の写真などが載っております。これは通常1000円で販売しておりますけれども、今日はかなり炎天下の神楽共演会でございます。特別に1000円でお分けいたしたいと思います。それからもう一つのお願い、後ろでビデオを撮影しております。今日の神楽の全てを撮影しています。このビデオテープをなんか3000円で NX さんの方で販売するということでございます。どうぞお買いの説はフロントの方にお申し込みいただきたいと思います。後で郵便でお送るということでございます。それからもう一つお知らせ、先ほど NHK の方がこの会場の皆さん、そして熱演の風景を撮影してまいりました、取材をに参りました。その模様を今日6時45分のローカルニュースで放映されるそうです。もしかしたら皆さんがお映りになってるかもしれません。どうぞ楽しみにね、6時45分のテレビ NHK でございます。